こんにちは、のぼです。3月の終わりに復興支援を兼ねてベニズワイガニ食べに行きました。行きがけにガソリンスタンドで空気をチェック。1本だけ大きく抜けていたので余分目に空気を入れて走りました。途中途中でチェックしたんですが、やっぱり空気が抜けるようだったので、新潟のオートバックスでチェックしてもらいました。やっぱりパンクです。パンクの修理の対応が素晴らしかったので動画に撮ってみました。今回は一抹の不安を抱えながら300キロのドライブです。お楽しみに。お蕎麦と風さんは朝定食です。そうそう、前にのぶこれにしたよね。した気がする。美味しかったんだよ。出汁がついてます。外はこんな天気です。明日は晴れる予報です。のぼはお蕎麦が食べたい気分でした。いただきます。今柵にいます。マリンドームのうに行きます。ここから160キロ、行くぞ。ようやく長野への分岐曲がりました。灘地谷浜まではあと91キロ。長野に入ったら景色がダイナミックになりました。長野東、結構山に雪が残ってて綺麗です。須坂、ようやく青空が見えてきました。今日はカニだね。カニだよ。おばちゃんどれだけおまけしてくれるかね。ね、果たしてどんなカニが食べれるでしょうか。お楽しみ。黒姫のじりこです。だいぶ雪が残ってます。ここいらは雪が深いので、何でも長い棒の上にいろんなものがついてます。霧走行注意で電気がつきました。上越高田だったよね。あと少しです。もう少しで日本海復興割に協力している私たちです。左です。灘地谷浜、ちょっと風さん、あるものを探しに寄ってみます。風さんのお目当て、笹団子パンありました。気持ちはいつまで？4月3日だからいいんじゃない？大丈夫だね。だっていいよね。これ給食？なんでも買いました。驚いたことが一つ、すごいにぎわってるんです。びっくりです。みんな醤油豚骨ラーメンをみんな食べに来るのかな。メニューも充実です。畑製菓の笹団子パン、ふうさん5万円。レギュラーガソリンが196円、しびれる値段です。朝私たち入れた金額はね、159円で下車入れました。右後ろのタイヤがスローパンクしてるみたいなので、近くのオートバックスに立ち寄ります。日本海見えてきた。でも白波立ってるな。風が強いんだよ。風が強いようです。灘地谷浜、そうだよ、そこを出ます。4770円でした。めちゃくちゃ綺麗です。海に線ができたみたいに色が違っていて、あと奥の山が白くて綺麗。風で車が揺れます。
明日もこんなに風が強かったらどうしよう。くびき自転車道に行く予定です。明日もこんなだと思う。明日もこんなに吹いちゃうのかな。こいつが原因です。お兄さんありがとうございます。オートバックス岩本です。これが N1 のお腹の下です。四駆なんでこんな感じです。今回の問題箇所はこれです。こうやって抜いたところに穴ちょっと拡張してますので、はい、そうですよね。ちょっと前失礼しますね、はい。安心して過ごさなきゃいけないので。そうですよね、うん、はい、あ、どうぞ、すいません。今これが詰め物になります。あ、はい、はい、専用のこの糊を作りまして。あ、そうです。まあ、これを全て、食べている形ですね。はい、ありがとうございます。今穴を埋めています。これで今息漏れてもなさそうなので。あ、大丈夫です、大丈夫そうですか、はい、あ、はい、これで一旦、はい、はい、無事終わり、ね、穴埋め終わりました。じゃ他のタイヤと同じ 2.3 でお願いします。 2.3 にしておきますか、はい、2.4 にしとこうか。他のタイヤも 2.4 合わせて。はい、お願いします。オートバックス上越店さんで速やかにパンク修理対応していただきました。とっても気持ちいいサービスでした。このお店、目の前のお山がすごい綺麗です。さあ、ふうさん、カニに行くよ。はい、行きたい行きたい。カニお腹空いちゃった。売り切れてたらどうしようね。大丈夫だよ、頑張っていくぞ。さすが雪国、信号が縦に並んでます。違うね。この子です。美味しく食べてあげるからね。いいね、行こう行こう行こう。